はい、第2のポイントが、大正時代から、昭和にかけての人口爆発と、それから区が増えて分かれて、どんどん大きくなっていく、大阪という時代です。その間に4度の、大きなジャンプを大阪は繰り返しました。でその最初の大きな跳躍がですね、この大正14年の大大阪明細地図というこの地図に現れています。大正14年、大阪はですね、この拡大前後の図というのがここにありますけれども、もともとの4つのこのエリアここですけども、それが一気に13区になって大きくなりました。周りのね、エリアを新しい区として大阪市に編入をして13の区になったわけです。同時に大阪の中にあったもともとの4つの区も、人口が増えて、それぞれがまた新しい区を生んでいます。例えば此花区とか港区とか、そういう区が西区とか他区から分かれて出ています。あるいはこの住吉区とか、東成区のように、それまでは市街地じゃなかったんですけども、新たに市街地に入って大阪市の仲間に入って、で一つの区を形成した、ということになって、面積3倍、人口はもう全国1位、211万人で、明治元年の大阪の人口は28万人、明治37年に大阪は人口100万人になりました。もうあっという間ですね、100万人突破。たった37年で、ね、28万人が100万人超えるんですから、今では考えられないすごいことです。それが大正14年、そのさらに倍、211万人ね。まあいくら面積が増えたからとはいえ、ものすごい急成長ぶりです。本当にまあ人口爆発と言っていい、そういう事態になったわけです。で、この時点で大正14年一番人口が多かった区はどこか、意外に思われるかもしれませんが、あの港区です。港区、これは明治の西区から生まれた区です。先ほどこの湾岸地帯は江戸時代の新田開発地帯だと言いました。でそこからですね、この明治の初めの田んぼでいっぱいだったこのエリアは、大正14年わずかな期間で、数十年の間に大阪港というあの巨大な国家的事業として建設された日本屈指の近代港湾ですね、単に桟橋があったり、突堤があったりするだけじゃなくって、近代的な港というのは護岸を全部あのコンクリートで固めて、新しくそこに突堤作り、地上では巨大な倉庫群が並び、物流の、仕組みが出来上がり、交通機関がここへ伸び、一連の関連施設が全体でも巨大な港湾エリアを形成したわけです。何十年もかかってます、あの建設をするのに、途中でね、あの予算が足りなくなって、もうダメかって、ね、諦めようってみたいなことも話に出たぐらいの大変な大事業だったわけです。それに伴ってあの周りで人がね集まってくる工場も増えます。もう港区のね人口急増分っていうのは、凄まじいものでありまして、この時点で大阪の人口、これグラフでね出てますけども、ナンバーワンは港区になりました。西区からあの独立をして新しい区が1個増えたんじゃないんですよね。大阪成長のエネルギーはこの時点で港区を中心とする此花大正、この湾岸エリアに一つの爆発の吐き口を見出したわけです。戦前のこの大正から昭和の初めまで主力になったのは、この西区へ伸びていった江戸時代以来のエネルギーがさらに海に向かって、ね、発展して、時代のですね流れというのはいろんな要素が組み合わさって動いていって、あの産業の発展、大きな巨大なインフラができて、周りに人口が集中するというだけじゃなくて、
本当は戦争という大きな、出来事がありました。昭和21年に発行された、大阪市街長官図、昭和21年という年代がですね、空襲で大阪市街が大変な被害に遭った、跡をこの焼け跡としてですね赤く記したのがこの図です。もう一目ですね、大阪の中心部真っ赤っかですね、ね、ここが中の島なんで、ここが千葉、ね、西区のあたり、市街の中心部は本当に真っ赤ですけれども、この港湾のあったこの港大正、ね、この花のこの一部ね、こちらも真っ赤になってます。もう人口は大幅に激減しました。港も工場群も焼け野原になったところが大半です。市の中心部と同等にですね、大被害のあった、この湾岸エリアは、戦争終わってから復興するのにだいぶ時間がかかりました。しかし復興はね、もうノンストップで進んでいったわけですが、そのエネルギーがどこに行ったかというと、もともとこの港の港湾が発達したその上流、淀川の上流にあったこの北岸のね、今現在、淀川区、東淀川区、西淀川区と呼ばれているこの区がある淀川の北側、ここは港から続く水運の大拠点の一部でありまして、工場の立地が戦前から港湾地帯に続いて建設されつつありました。工場地帯が、ね、できつつあったんですね。で、比較的これ見たら分かりますけど、淀川北岸は焼けた面積がね、比較的少なかった。復興のエネルギーはこの淀川北岸に向かうわけです。で、戦後1960年代くらいからですね、高度成長を張っていった時に、大阪の産業を引っ張っていったのはこの淀川の北側でエリアです。東淀川区ね、当時非常に大きな区でありました。東淀川区は人口が増え、かつ大阪の、たくさんあった区の中で、工業生産額がナンバーワンになります。第2位はどうかというと西淀川区です。もう完全にね、淀川北岸エリアが大阪の、復興を引っ張った、役割を担いました。そういうことがね、わかる、図であります。3つのポイントを話しながらですね、冒頭に申し上げた、なぜ区が分割して増えていくタイミングがエリアごとによって時代が違うのかというね、答えが少しずつ出てきているわけなんですけども、それで時間差をね持ちながらこうエネルギーがこう回転していったわけです。それに戦争というのが一つの大きな要素になったということですね。はい、人口だけ見てみると、戦前のピークというのが昭和、18年だかな、320数万人で、昭和40年復興が成し遂げた大阪はもう一度戦後の人口最大のピークとが310数万人になったのが昭和40年です。戦争中に人口激減しましたけど、頑張ってですね、それ回復していった。で、戦後ですから焼け跡から再スタートしてもう一度人口が増えていっていく過程で分布増幅が進んでいくわけです。で、昭和7年に15人増えました。昭和18年戦中にですね、22区に、増えております。49年に26区に増えていくと、淀川北岸に上がっていったエネルギーというのが、その矢印がですね、さらに東へ向かうと旧東成郡と言われている東成区とか旭区が、あるあのエリアに向かっていきます。この頃にはですね、あの高度成長の時代に、本当にまあ、もう一度再生していくための、頑張ってね、日本が働き詰めで働いて頑張ってた時代 が少し落ち着いてきた頃に生活を見直そうっていうね、商業も大事だし、住宅ももっと整備しないといけないし、工場と一緒に住宅が増えていくとなかなか住みづらい街になってしまう、住み分けをしよう、住宅地はやっぱり
川が流れたり緑があったり、そういうふうな環境も大事じゃないか、商店街とかね、そういうものも大事じゃないか、そういうわけで、その後ちょっと遅れて発展が進んでいった東成とか、そこから出てきた生野とか、あるいは旭区から出てきた、ね、仙台商店街とか、そういうものが生まれてくる背景がそこにあります。で、住宅地もね、どんどん整備されていく。だから工場も増えていって、工業都市としてのあれは続くんですけども、一方で生活が見直されていった時代、仙台商店街、鶴橋の商店街とか、そういうのが大阪の東部に生まれたというのは、そういう意味合いがあります。遅れて出てきた淀川区というのは、重曹の、ね、商店街があります。時代が遅れて生まれた区には、そういう商店街とかね、立派なところが伴って発展していたところが多いというのが、人口爆発と区が増えていく時代がそうやって刻まれていって、人口はだから明治37年100万人から300万人みたいになるという、大正時代が200万人、昭和に入って300万人、明治元年28万人でしたから、もう恐るべき激動の爆発時代です。戦争があったにもかかわらずね、そのエネルギーは戦後まで持続して、人口300万人時代、人区の数も26区になるという、大大大阪が、続いていた時代でした。